これ今風読んでるんですか？そう、風に向かってってますね、今ね。風に向かって飛び出したところに戻ってってるところ。飛び出したとこは？あそこの赤屋根のとこね。じゃあめっちゃ高い。背が高い。これ飛行機この高さですか？いや、300メートルだからもう全然もっと上です。そっか。着陸態勢入った時の飛行機ですね。こんな感じですか。ありがとうございます。じゃあ降りていきます。ウィンドウの人だから、じゃあもうちょっとサービスしてみますか。今度右左行くよ。オッケー。左行くよ。よいしょ。やったー。動いちゃまずいかな。イエーイ。どうでした今日は？いやー、めちゃくちゃ楽しかったです。めちゃくちゃ楽しかったです。ああ、そっか。どうやった景色の方は？景色が、うん、そのなんか雲が今日低くて。あ、そうだよね。ちょっとね。雲の上まで行っちゃったよな。行ってくださって。うん。で、そう雲と同じ雲が下に見えるところから。海見て。上見た。魚は見えた？魚は見えなかった。タコは？タコは？タコ見えなかった。ウミガメも見えなかったけど。でも、もうすんごい綺麗な海がこっちにもあっちにもあって、なんだろう。楽しかった。めっちゃ楽しかった。めっちゃ楽しかった。で、しかも最後、なんだろう、ジェットコースターみたいに。あ、そうだよね。ブーブーしちゃったよな。おお。くるくる。回っちゃったよな。そうさせてくれて。ということで、今日はかのちゃん、
大満足ということで、皆さん、